まだまだ続いてガチヤグラです。ビーバースパークです。OK ラインを超えた気の緩みでマリが続くなんてことにならないように頑張ってやっていきましょう。ソイチューバーはなかなか懐かしいというか久々に見ましたね。北斎がいます。気にせず前へ出ていきましょう。塗って、あ、もしかしてあんなチャージャーさんではないですか。あと、やはりチャージャーさんだったか。俺の目に狂いはなかったぜ。傘結構狙ってきますね。というか当たるんだな、このぐらいでも。角度がついて狙いづらいかなと思ったが、そんなことは全然ないみたいですね。そして奥斎さん、この辺。意外だな。あれ、関門抜けられてもうだいぶ経ってるんですが。さあ、チャージャーが見ていますが、これはさすがに止まる。戻るので、相手が登ってくるのを待っていれば、え、嘘やん。これ負けたのはちょっとよろしくないな。さあ、しかも、ここに来ていろいろ、いろいろ来てるし、やめてくんないかな。変なタイミングでナイス玉発動させちゃったのも若干嫌な感じではありますが。まあ、とりあえずここで止まったのでいいんじゃないかな。乗ってくるかい？むちゃくちゃなんですよ、これ。むちゃくちゃなんですけど。むちゃくちゃなんですけど。むちゃくちゃなんですけど、これもう。飽きませんよ。さあ、止まったはいいが、まだ続々と来るぞ。おまけにハイプレだし。雨も降ってるし、飽きまへんよ。飽きまへんよ。耐えて。まだいますか？登ってきますか？待って。登りづらいんですが。人手が全然足りません。さあ、倒して乗ってくるかな？そんな余裕はなさそう。ミサイルやめて。まあ、一旦取り返していきましょう。裏から来るか？裏は来ない。大丈夫そう。やめて。本当に攻めの手を止めるという気が一切ないな、この相手は。うわマジか。これやばくないか。どうなってんだ。俺が手を抜いてはいけませんねって言ったから相手が本気を出してきたのか。めちゃくちゃやで。待ってくれないか、待ってくれないか。これどうなってるんですかね。とりあえず止まったか。せめて乗ってほしいのですが、乗る気はないようですね。さあ、まだまだ来るようですね。おまけにまだ奪ってくるの。命を本当に何とも思ってねえな。さあ、止めて。まだいるかな。多分いますね。で、この辺ちょっとあれと思ったけど、いないか。どうも。さあ、倒して、ようやく真ん中戻って。恐ろしいことに誰も櫓に乗る気はないようですね。さあ、これ関門突破できるかな。さあ、とりあえず関門。後ろが怖い。うーん、来てるね。あれ、関門はこれ突破できてるのか。ちょっと数的に分かりにくいですが、とりあえず関門突破をしておかないと最後まで進めるというのが厳しくなるので、いろいろ考えものですね。さあ、突破してくれたならこっち。危ねえ。よし、北斎突破は結構でかい。隠れて待機して、ありがとう。後ろがいない。 OK。 カサさん、
足元から狙われるのはちょっとくすぐったいと思う気持ちがあるんじゃないかなと思っていろいろやってみたんですが、ダメですか？おやめください。乗ってくるね。ボムが痛いよ。乗った。ワンチャンあるギリ。飛びます。これは飛ばないとダメ。あー、脳みそが、脳みそが溶けていく。いや、しかしここは最高の場面。後ろー、ちょっとどっから飛んできたし、これ。いや、厳しい感じでしたね、これは。もう、いや、裏を見ないとこういうことになるぞという感じでしたね。にしたってめちゃくちゃ攻め立ててきましたね。これで全員12キルなのか。なんか変な感じするな。とんでもなく相手来ましたね。合計で48キルということか。そんな珍しくはないのか。さあ、苦い記憶払拭なるか。ガチヤグラビーバースパーク、ドドンとな。相変わらず北斎いますね。さっきの人っぽいな。名前は多分同じような気がします。さあ、ここは勢いよく乗るか。相手は来てるけども大丈夫。登ってきてる。下がって、ちょっとダイナモが見てんの嫌だな。待って、はい、なんかいるよ。やめて、死ぬ。生きて、回復して。お、いい調子じゃないこれ。あー、よいしょ、とどめ。いいよいいよ。ではそちらいかがですか。お一人、お一人様、もう一人様、ありがとうございます。そして降ってくるかな、これ。ジェッパかよ。しかも完全に矢倉を無視しやがった。一瞬許したない。ほら、許さんぜ、許さんぜよ。上降ってきた。ちょっと爆風を与えておきながら、ダイナモさんがやってきそうな雰囲気を感じたので、ちょっと警戒し逃げつつ。飽きまへん、飽きまへん、いろいろ飽きまへんよ。これは乗ってるわけではないな。ここ一人巻き込んで、奥さん倒したい。倒せね、倒した。どっちやねん。最終的には倒しました。そうです、私が倒したのです。後ろはいません。乗りましょう。来てます。来るのが分かってさえいれば多少はマシでしょう。閉じ込めてやるぜ。オッケーじゃないけど、ちょっとはオッケーじゃないけど。待ってくれ、待ってくれ。めっちゃ見てるね。でもこっち見てる場合じゃないよ。奪っていって、この辺かな。うー、なんかいる。待って、うわー、リールガン結構オスロを知らずに突っ込んでくるね。そしてまたジェットパックか。で、後ろを向いて、どこに降りるの？全然分かってねえ。こういうの追いかけちゃダメなんだけどな。なんか時々追いかけたくなるんだよな、無性に。よくないよ。回復して、いじばれてるから気をつけて。もう逃げらんねえや。さあ、だいぶ回り込まれている感じが嫌ですね。しかもジェットパック、これリールガンでな。一応戻したけど、まだ乗ってくるか。雨降ってんの嫌ですね。味方でした。一人倒して戻って、待って、どこ行くの。いちばれてるな、これ。ありがとう、ギリギリ回復して、吸盤は避けつつ。逃げねえか。逃げる前提の食い棒が若干刺さらず。で、後ろに隠れているの見えて、逃げつつ、待って、飽きまへんで。よし、ギリギリ。ダイナモ見たけども、なんかいるし。こんにちは。誰も持ってきねえ。まあ、ミサイルでやられてんだからしょうがないか。
さあ、さすがにこれは止まるだろうが。隠れている音ががっつり聞こえてくる。どうもいただいておくが、ダイナモの気配倒せないので隠れます。そして倒します。そして隠れます。倒して隠れてを繰り返して、待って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 、 OK 乗ってくるよ、乗ってこないよ。もう一人、ダメか、クイボ届かず。あれ投げてない、もしかして。どちらにしろ二人はちょっと欲張りだったようですね。ボーン。さあ一人倒したが、乗ってくるかな。そこまでではないか。行きましょう。ダメ押しで。オッケー。いや、危ない。だいぶヒヤッとしましたね。思ったほど進められませんでしたし。まあ、なんとかなったという感じでしょう。さあ、だいぶ調子は悪くないので、いけるかな？おー、めっちゃ上がった。毎回こんぐらい上がってくれたらな、このゲージでも全然いいんだけどなーって、ちょっと思っちゃったり。立ち往パーキングに帰ってきました。ヤグラパワーは2100です。2100が結構高いですね。ヘクスロッシャー。相変わらず北斎はいますね。北斎とは犬猿の中になっているのか。さあ来ている、別注スプラですね。ミサイルは飛んできたけど臆せず隠れつつ、発見。よっしゃ、届いたんだけど、ちょっと逃げさせてください。待って、いっぱいいるね。元気だね。ボン、これで塗りやすくしておいて、塗りやすくというか登りやすくしておいて、おお、いっぱいいるね。ダメージを蓄積していけばなんとかなる。みんなで協力しているしね。さあ上から確認、どの辺にいますか。いません。下がって、下がってください。ちょっと待って、北斎ってそんな届いたっけ。ちょっと困ったな、ちょっと困った事態になったので一旦下がりますが、まだ関門には来ていない。これからもう一人来るか。ちょっと気を焦りましたね。気をつけて、この辺りにいるよ。こんにちは。うーん、クイボだけでなんか処理しようとしたのが出てしまいましたが、だからこの人数差ならいけるね。ありがとう。で関門を到着。突破はちょっと厳しいか。いくよ。あー、間に合ってね。もうちょい早めに打つべきでしたね。さあここから相手の逆襲、正面をかなり警戒してくるはずですが、裏回りも込み込みのようですね。ただ単独で誰か一人を止めたとしてもそううまくいくもんではないということを分かっていただければと思います。さあどこに打とうかな、どこがいいですか。リクエストがあればと思ったのですが、なんとかなった、なんとかなってね、なんとかなってね、うーん、ギリギリなんとかなってね。さあエクスロスさん、今のはちょっとあれかな、テンパっていたかな。味方全員やられていたので
センサーを打つ必要は一切ありませんでしたが、さあ食い棒が効いていい感じ。どうかな。はいどうも、はいどうも、たおーギリギリ。なんでこんな筆が苦手になったかな。全然そこまでじゃないと思うんだが、めちゃくちゃ辛い。筆が苦手になったきっかけってあるんですか。実は書道の時間があまり得意ではなくて、それがトラウマになっているせいなのかもしれないですね。いいでしょう、私がアドバイスをして差し上げましょう。そんなアドバイスをする人がいるのだろうか。お、いいね、ありがとう。ちょっとダンスをしようか。ダンスをしなさい、ダンスをしなさい。なんでめっちゃ狙ってくるのこの人も。非常にしつこかったね。だが関門は突破。ここは乗っておきましょう。いただきます。壁塗っといて、ちょっと壁塗っといてくれるかな。さて、はい、ミサイルが飛んでくるのは分かっているよ。うーん筆が上から来るのは予想外でした。下にいると思ってたわ。その辺も見ておかないとって感じでしょうか。さあミサイル、どうも前突っ込んでくる。ちょっと後ろか、これはいけない。ではこっちで、とりあえず下がってはもらえたのでいいかな。ミサイル10発はどうかと思うんです。ウェーイインクレールくん、えマジで、ちょっとうっそやん。その負け方するか、普通よ。なんかショックなんだけど。もうなんか変な負け方ばっかしてんな今日。うん、日々入るしな。もう一勝ぐらいしたかったんですがダメでしたね。さあといったところで今回はここまでです。ありがとうございました。